野球部応援団は8月16日、甲子園に出場した野球部の3回戦の応援に向かいましたが、台風の影響による新幹線の運転見合わせの影響で甲子園にたどり着くことができず、試合にも負けてしまい、大変悔しい思いをしました。本日はその時に行うはずだった応援を皆様の前で披露いたします。それではマイクを専修大学松戸高等学校野球部応援団の皆様にお渡しします。よろしくお願いいたします。こんにちは。専修大学松戸中学校高等学校吹奏楽部とチアリーディング部です。本日はこのような機会をいただきありがとうございます。本日司会を務めさせていただきます吹奏楽部部長吉田とチアリーディング部部長川口です。本日はあの日私たちチアリーディング部は吹奏楽部で同じく新幹線の車内で試合終了の瞬間を迎えました。あの時やりたくてもやれなかったチャンステーマを含めて全ての曲を今回はメドレー形式でお送りいたします。それでは最後までお楽しみください。こ
はよろしくお願いします。選抜の野球応援では曲同士のつなぎ目をスムーズにする工夫をしており、選手ごとに曲を決めず応援を止めないことが特徴です。またノスタルジックな選曲も選抜の野球応援ならではです。シングシングシングやカンクラバンドなど野球応援では珍しいジャズや高校生だけでなく親世代の方々も楽しんでいただけるような懐かしい曲も多く取り入れております。本日はこのような機会をいただき、部員一同感謝の気持ちでいっぱいです。甲子園でお届けできなかった分も精一杯演奏いたしますので、ぜひお聴きください。
最後までありがとうございました。たくさんの拍手をありがとうございます。アンコールとして、先ほど披露しました、エルティグレとホームランをもう一度披露させていただきたいと思います。最後まで本当にありがとうございました。専修大学松戸高等学校野球部応援団の皆様、ありがとうございました。